ハンマリングですか。ハンマリングというのはですね、ハンマー、トンカチですね。トンカチで叩くっていうと、トンカチが出てきたらおかしいんだけどな。ここで今本当に叩くんだけどな、俺バーンみたいな、ハンマ、だからその動作と同じで叩くっていうことですね。こういうハンマリングをさ、早くやるとさ、トリルになっちゃうんだよ。で、意外と、なんていうのかな、まあピックは使わず、右手はいらないんだけど、こう。開放の音もなっちゃってる。こういうのだから、どんどん汚くなっていくんで、この使ってない弦は極力こうミュートとかした方がいいのかな。あ、これドップラ効果できるよ、きっと。ね、だからこれ単体で聞くと絶対になんか雑音的になってたりうまくなってたりしないので、やっぱフレーズの中に入れちゃった方が綺麗に聞こえるんじゃないのかな。なんかだ、ハンマリングの音が出せないな、俺悩んじゃったな、参ったな。どうしたらいいだろうね。トンカチ持ってくるしかないのかもしれないですね。まあ、プリングオフとかオンとかとちょっと違うんだよな。こうでも全部がその一個のものだけだとするともうねえ、なんかここはまたトリルになっちゃうし、ハンマリングあえて止まっちゃった。なんで出ないんだろう。何もしてないんだよね、これ。何にもしてない。うん、これ右手でやるとライトハンドでハンマリングってこう。これハンマリングなのかな、ライトハンドなのかな。おー、わかんねえな。でもハンマリングだよ。この話はなかったことに。叩くです、ぜひ。こう持ってて叩く、ハンマリングです。ハンマリングでした。すいません。